どうも、マサズアウトドアチャンネルようこそ、マサニー。そして、ホットドックスの小西です。お願いします。お願いします。さあ、ということで、前回に引き続き、ホットドックスさんで撮影させていただいています。で、前回は、店舗の商品を、ザクッと見せていただいたんですけど、今回は、周年のイベントがあるということで、はい、そちらの説明ちょっとしてもらっていいですか。はい。はい、11月の4日が、はい、ホットドックスっていう名前にリニューアルしてから2周年になるんですね。で、はいはい、そのタイミングで、うん、スペシャルアイテムをちょっと用意したので、はいはい、まあね、この画面にもうすでに映ってますけど ね、はい、はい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 、いろいろ用意してるので、それの紹介をできればなと思って、はい、お願いします。ぜひ、はい、お付き合いで11月の周年に合わせてこの辺は全部ドロップしますよっていう。そうです、そうです。素晴らしいっすね。結構頑張りました僕なりに、はい、今できる現状で頑張りました。いや、まあ僕はちょっとね、先行で見させてもらったんですけど、よだれてますよだれてますよ、皆さん、うん、で、今回結構がっつり、はい、イベントに向けて、はい、ドロップする商品を、紹介していただける、はい、はい、じゃあお願いします、早速、はい、ありがとうございます、はい、お願いします。はい、はい、まずスウェット系、スウェット、はい、はい、なんかいろんな種類用意してるんですけど、ジャンルでざっくり分けてるんですけど、はいはいはい、まあ、ここら辺のスウェット類ですね、はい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 、おなじみ の、うん、リバースのスナップ系、はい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 、スナップタイプですね。うん、スナップタイプ、これもいいっすね、うん、これもいいっすね。サイズとかも全部いいぐらいの、はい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 、L とか、はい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 、XL とか用意して、はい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 、で、いろんな方に刺さるようなラインナップに、間違いないですね。ここら辺もビンス、はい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 、ビンスゲーム、なるほど。これもいいっすね。うん、色とかいいっすよね。うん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 、いい、めっちゃ。XL カラーで、はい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 、水色とか黄色ですね。うんうんうん、ちょっと変わり種みたいな。はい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 。デビルマン80年代の当時っすよね。当時もんのスウェットですね。頭悪いっすね、マジでこれ、まあ、なかなか見ないと思う。いや、なかなか見ない。で、まあ、プリントフロントにガツッとあって、でバックが意外とかっこいいっていう。そう、かっこいいっすよね。これかっこいい。これは初めて見たかも。なかなか見ない、うん、なかなかないっすよね。で、今ヴィンテージ市場でやっぱりアニメティはかなり、そっかそっか、はい、まあ、T シャツもそうだし、スウェットも、そうですね、はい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 、はい、そこら辺は流れが来てるんで、うんうんうん、ちょっとここら辺はちょっと抑えてみようかなっていう。いや、確かに確かに確かに、これいい、めっちゃいい。そう、この世代のおじさんに刺さってほしい。おじさんに刺さってほしい。おじさんに刺さってほしい、ね、これめっちゃいい、うん、欲しい。いいですよね。めっちゃいい。これ着てたらかっこいい。かっこいいですよね。絶対かっこいい。まあ、これ、はい、スツシー。ああ、なるほど。はいはいはい。9000ぐらいの感じですね。はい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 、ああ、なるほどなるほど。シャドーマンですね。シャドーマン。これ人気っすよね。大定番のシャドーマン。はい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 。これもいいっすね。で、うん、クラウンって王冠かぶってるタイプが多いんですけど、はいはいはい、キャップタイプなんで。ああ、なるほど。ちょっとストリート強めな。ああ、なるほど。よりな感じですね。サイズも良さそうですね。サイズもいいぐらいの。これもかっこいいね。これもかっこいい。これもかっこいい。これもかっこいいですね。で、これめっちゃシンプルな目じき目なしっぽく見えるんですけど、これ丸ボロ。はい、丸ボロ。はい、丸ボロね。用意してて、袖がリザード。リザード。はい、袖リザード。いいね、これ、うん。めっちゃシンプルです、ね。めっちゃいい。これめっちゃいい。でもなんなしです。それだけ。この袖だけね、うん、あ、めっちゃいい、めっちゃいい、これいいっすね。いや、スウェット類強い、めっちゃいい、めっちゃいい。で、これが、うん、ドリームチーム、NBA のドリームチームです。へ、はいはい、これ何のやつだ、90の、92年の時のドリームチーム、ドリームチームです。ドリームチーム系もちょっとプレミアつくぐらいのトリックされてるんで、まあ、アメリカでは超人気だもんね。超人気、はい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 、人が見れば欲しい、はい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 、確かに確かに、はい、これもいいっすね、うん、これもいいっすね。スウェットマジいいな。で、このビンスエですね、はいはいはい、あのいいっすね、アイオワ大学のマスコットキャラ、ね、へー、そうなんですか。そう、アメフトの
でも全面に腕にも入って、はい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 、バックプリントも入ってみたいな。全部乗せね。全部乗せ。全部乗せ。はい、全部乗せ。これ70年ですよ。はいはい。あのミリタリーとかで見るようなドリームのやつですね。めっちゃいいですね。めっちゃいい。めっちゃいい。もう本当最初の最初に、はい、紹介してもらったので、はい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 、ようやく日の目を、なるほど、浴びてもらおうかな。黒目なし。黒目なしのリバースウィーブ。リバースウィーブ。年代は90ね。90年代。黒目なし。黒目なしです。これミントコンディションで、これもう本当に似てないです。確かに。え、これはもう特にブラックカルチャーが差別されてた時が背景があるんで、はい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 、黒のボディっていうのがそもそも製造されてないですね。なるほど。でかつ、うん、黒のボディっていうのが、目なしっていうのが、うんうん、プリントする前に、はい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 、納品されるものなんで、うんうんうん、そもそも出回らない。背景があるんで目なしって高いんです。なるほど。へえ。これとちょっとマッチします。これ最高ね。それミント、はい、でもう一足こっちがデッド。デッドソック。やばいな。これはまあもう出ないでしょう。出ないでしょう。出ないでしょう。これはもう出会わないかなと思う。これはもうスペシャルですね。スペシャル。スペシャル。すごい、うん、これかっこいい、はい、これは素晴らしいです。はい、ね、まさにも大好きなはずですね。僕大好きオペラ座の怪人、はい、オペラ座の怪人のスウェット、スウェットです、うん、まあ T シャツはいっぱいありますけど、うん、T シャツもあるんですけど、うん、結構スウェットなかなか少ないと思う、うん、スウェット少ないですね、うん、僕はあの T シャツは何パターンかありますけど、はいはい、大好きスウェットいいですよね。スウェットいい、これ超欲しい。スミクロボディで、うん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 、これめっちゃいいっすね。これいいっすね。背中もかっこいい、うん、まあ、ちゃんと90年代、80年代、80年代ですね、80年代のボディで、うん、これは僕が欲しいな。欲しいですよね。ガチで欲しいなって思ってます。言うなと思ってます。これガチで欲しい。これいいっすね。これガチで欲しい、はい、続きまして、スウェット着はラストですか。ラストになるんですけど、はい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 、ここがちょっともう激アツのやつ、激アツ、これはもう見る人が見たらもうやばい。リバースウィーブのアーミーですね、はい、はあ、すごいよこれは。で80です。80年代のボディで、はい、で L サイズです。 L、 キャー、これすごいんじゃないですか。これ某古着屋さんで、はい、20万すげえな。これは激レアですね。激レア、激アツ、スペシャルですね。これやばいっすね。やっぱ基本的にリバースイーブでも人気のモデルってあると思うんですけど、うんうんうん、オハイオの、はいはいはい、オールイングリッシュとかいろいろあると思うんですけど、その中でもやっぱミリタリーものって結構値段が高く取引されてて、はいはいはい、まあ、ネイビーだったりね、ネイビー、はいはいはい、USAMA とか、はいはいはい、そこら辺のやつの、うん、アーミーの、はいはいはい、これ士官学校ですね。なるほどね。そうですそうです。だから、士官学生が練習着に使われてたんですね、はいはいはい、あ、まあトレーニングウェアだね、当時そうです、はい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 、これは熱いですね。これは激アツ、これは激アツっすね。ちょっと出そうか迷いました、これはこれは迷いました、はい、でも出します、うん、出します出します出します。これやばいな、これ激アツです。ちょっと震えますね、これは。これは震えますね。震えますね。これたまんないね。これが、うん、これが特に一押しですね。はい、はいはいはい。まあスウェットの中では、スウェット系の中でこれが一番いいですね。やばいね。これやばいね。まあサイズも完璧ですから。完璧です。完璧。フードもついて、はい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 。はい、でコンディションもいいです。いいですね。コンディションバッチリ。コンディションバッチリ。これはたまんないですね。その相場よりは、はい、お安くするかもしれないです。まあ店頭で、店頭でちょっと確認してみてください。はいはいはい、いいかなと思います、はい、スウェットこんな感じ で、はい、で僕の一押しはやっぱこれね、オペラ座、これ僕が買うかもしれないですこれマジ欲しい。これまあ後でちょっと値段聞いてきますこれ個人的にこれちょっと後で値段聞きます。これたまんないですね。
たまんないっすね。で、あ、そうだ、はい、はい、で次、はい、ミリタリーの、はい、アウター、アウタージャケット類、はい、ミリタリーのアウターゾーン、はい、はい、お願いします。うん、ここが、はい、USMC の、はい、ヘリンボーンといえば、はい、P44 ですね。P44、40年代のね、はい。これはまあ僕も、まあ、私物で持ってますけど。はい、僕が欲しいって言ってたやつ。これみんな欲しいでしょ今。これは欲しいと思います ね。もう40 で、うん、でなかなかヘリボンがもう少ないですよね。少ない。なあの去年ぐらいからやっぱそのいろんな古着屋さんもね、うん、もう必死で集めてた。そうですね。アイテムですからね。なかなか見ることもできないんで。これもなかなか見ない、ね。ああ、これを機会に。欲しい人はぜひ、はい。ね。これかっこいい。サイズも、そう、40ぐらいかな。42ぐらいだと思うんで。ちょっと大きめ。はいはいはい。ですね。うんうん。まあ42かな。おそらく。おそらくそのぐらいですね。うん、でもいい、いいですね。今のサイズ感、今のサイズ感で。はい。はい。なんか、ガスフラップの、うわ、フラップ付き、付きです。これはこれはいいですよ。ね、その使い勝手の悪さが切られてるもの多いんですけど、はいはい、ガスフラップがちゃんと残ってる状態のものです。完品ですね。完品です、ね。完品。着てみましょう。あー、いいね。いいな。ちゃんとステージに残ってる。はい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 、これはいいですよ。チャンスですね、これは。これ欲しい人はめっちゃいると思う。これめっちゃ欲しい。で、まあガスブロック完品ってなかなかないですからね。少ないと思います。マジでない、うん、マジでない。いや、これいい、これいい、はい、これいいですね。続きまして、まだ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 ありますから、まだまだ、はい、はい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 。で、次が、うん、同じぐらいの年代ですね。はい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 。こっちUSMC マリンだったんですけど、はい、こっちネイビータイプのネイビー N3、はい、これ40年代、この40年代です、うん、はいはいはい、いいっすね。そう、ドーナツボトル、これの方が球数的には少ないって言われてるんで、うん、なるほどね。そうです、そうです。この珍しさ的に言うと、うん、P44 よりも見る機会は少ないかもしれない。まあ、確かに少ない、まあ、数少ないような気はします、うん、これかっこいいな。これ状態がめちゃくちゃ良くて、うんうんうん、今も本当にここちょっとそれあるぐらいで、あ、はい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 、かなり綺麗な状態ですね、うんうんうん、これもまあそこそこコンディションはいい感じですね。そうですね、これもいいな。ちょっとこの着ていいですか。あ、お願いします。これかっこいいですね。やっぱあの本当去年ぐらいからヘリンボーンでね、そう、もう人気出て、で高くなっちゃってマジで見ることはほぼなくなった、うん、はい。あ、いいな、はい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 、まあこんな感じのサイズか、いい感じのサイズ、いいっすね、うん、まあ38ぐらいですかね、うん、サイズで言うと、うんうん、ユーロワークみたいな、はいはいはい、ボタンの配置で、はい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 、ザ・当時の作りしたんですよね。かっこいいですよね。これかっこいい。これはチャンスっすね。これもチャンスだと思います。これチャンス、これも出ないっすね。これ出ない、はい、じゃ次行きましょう。いいですね、うん、で今のが、はい、はいはい、次は、まあ、定番、定番です、大定番、はい、M65 のフィールドのセカンド、セカンドタイプですね、はい、アルミジップのタイプですね、はい、サイズがこれ、うん、レギュラースモールなので、レギュラースモール、ああ、もうめっちゃいいサイズですね、ぐらいのサイズ感だと思います。これもまあ欲しい人いっぱいいるんじゃないですか。欲しい人いっぱいいると思います、うん、フィールドジャケット、65のフィールドジャケットがなんか注目され始めてますね、やっぱり。はいはいはい、確かに確かに、値段がちょっと上がってきてるので、はいはい、今だってサードでも1万超えちゃう、1万超えちゃいますね、ね、うんうん、これはまあさらにまだ値段上がってますから、うん、あの欲しい方ぜひ、そうですね、早めにね、うん、どうせ値段上がります、上がります、上がります、どうせ上がるからな、うんうん、もう欲しい人ぜひ、ぜひこれもいいですね、うん、まあ定番ですけど、はい、まあ持ってない人はいたらぜひって感じですね、うん、はいはいはい、続きましていきましょう、はい、これは2つ、はい、同じですね、うんうんうん、フランス軍の M47、はい、M47、はい、前期モデル、へ、前期後期ってモデルがあるんですけど、はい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 、どっちも前期、前期型の後期モデルっていう、なんかいろいろあるんですよ、
前期型の後期、あ、前期型の前期モデル、前期型の後期モデルと後期モデルっていうのがあって、はいはい、へー、なるほどね。これは前期型の後期モデルがどっちもになるんですけど、うんうんうん、なるほどなるほど。なんか後期になるとこれがどっちになるんですか、リップストップとヘリンボーンか どっちかになるんです。ちょっと素材が変わるんです。ああ、なるほどね。まあこれは普通にオールコットン。そうです、コットンツイル、コットンツイルですね。はいはいはい。でここのボタンのとこで、ちょっと今ボタンないんですけど、はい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 、2つボタンになっているのが前期型の後期、うん、へえ、1つになっているのが前期型の前期。へえ、なるほど。っていうモデルの、はいはいはい、まあそういうのもあって面白いですね。面白いです。あ、なるほどなるほど。47のパンツがやっぱフューチャーされがちなんで、はいはいはい、ジャケットもかっこいいよ、かっこいいよっていう。確かにね、この辺はかっこいいね。いいかなと思います。かっこいいですね。比較的値段はまだ手頃で買いやすい値段なので、はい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 、1万前後ぐらい。おお、結構安めそうですね。買えるかもって感じ。ああ、まあ店頭で確認してみてください。はいはい。これかっこいいですね。これかっこいいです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 。あと、じゃあ続けて、はい、どうしようかな。右手のパンツが、はい、2つぐらい、うんうんうん、出してるんですけど、はい、うん、これは今注目され、またなんか再熱してきてますね、はい、ベイカー、まあ、シンプルなベイカーパンツ、シンプルなベイカーパンツですですね。ここら辺が年代的には年代80ぐらいかな。80ぐらい、はい、はいはいはい、80年代ぐらいのベイカーパンツ、まあザですね。ザです。はいはいはい、ザですね、うん、ここら辺もちょっとアメリカ中のものがやっぱ値段が、あ、全体的に、全体的にグッと上がってきてるんで、はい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 、ベイカー探してる方もやっぱ多くなって、はいはいはい、印象なんで、はいはいはい、あ、確かに1本レギュラーですけど、うんうんうん、まあ1本どうかな、うんうんうん、まあサイズも良さそうですね。うん、うん、サイズも良さそうです。ただこれレギスなんですよ。そうですね。ウエストがもうメンズの方でもいけるぐらいのサイズ感なんですけど、はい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 、レギスは黄色タグなんですね。あ、そっか、ミルスペックが黄色なんだ。そうなんですよ。あ、これはね、レディースは黄色なんですよ。ただ、うん、女性の方ヒップが、そう、ヒップがちょっとゆとり大きく作られてるんで、はいはいはい、男性の方でも全然、うん、楽に切れますね。ああ、なるほどなるほど、うん、はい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 、なるほどっていう意味でも、うんうんうん、これはメンズの方でも全然ありかな、うん、まあサイズ的にはめっちゃ良さそうなサイズ、はい、レングスとかもバッチリぐらいですね。バッチリバッチリ、うん、バッチリ、これもいいサイズです、うん、これもいいです、うん、はい。で続きいきましょう。続きがちょっと変わり種、はい、ですね、うん、これは、ま、なかなか珍しい。これはなかなか珍しいと思います、はいはいはい、これ、ナムセンの時ぐらいに使われてたテントのカモの、ミッチェルカモパターンに似てるやつそれ、まさにそれではないですよね。それではないです。リーフで、はい、スパみたいな葉っぱとかついてる、はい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 、ミッチェルカモ、ミッチェルカモね。で、うん、そのパターンに似てるネイビーのものとかあるんですけど、はい、リバーシブルになってるんですね、はい、そうね、これが素晴らしい。そう、リバーシブルタイプの生地になって、はいはいはい、そう、両面使える、両面使える。でその時のやつってテントとか、はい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 、いろいろそういう軍物の、なんていうんですか、アイテムに使われてたんですけど、うんうん、実用品として使われてるものってないんですよね。ああ、なるほど。なんでそれを、うんうんうん、ハンティングのメーカーが買い取って、はいはい、ハンティングアイテムとして売り出したっていうアイテムですね。へー、なるほど。まあ、そういう背景があるんですね。そうです、そうです。面白い。ここら辺もちょっと珍しい。これかなり珍しいんじゃないですか。珍しいと思います、うん、年代的にはどのぐらいですか。まあ、ナムセンだし60、70ぐらいですね。素晴らしい。これも面白いですね。これも面白いと思います。これも面白い、はい、で、スウェット類とミリタリー類はの紹介ですね、はい、はい、で一旦ちょっと長いんで、はい、一旦切って、はい、また続いて、はい、まだまだあるんで、はい、また次の動画、はい、はい、よろしくお願いします。今回はこんな感じ。こんな感じで。はい。はい、ありがとうございます。まだまだ続きます。まだまだ続きます。はい。はい、じゃあこんな感じで今回は終わりたいと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。